ペレかな。まあ、いいんじゃないですか、それ。
ブーブー言われたんだけど言われたあ、巻き巻きあります。巻き巻きバズるよ俺ね。この時間でも夜ダメよね。長地めっちゃ取れる。
マジか。あざす。ハッピーバースデートゥーユー。